浮いとる。待って、あそこに浮いとる。外れてタイが浮いてる。はい、今日から2月ですね。今日から2月、今日2月1日になりました。今日はちょっと直離でタイが釣れているという情報をいただいたんで、仕事前にちょっとタイを釣りに、もう朝時間がないんで、今7時半、1時間ぐらいしか実釣時間はないと思うんですが、直離でタイを狙っていきたいと思います。なぜそんなに短い時間でやろうとしているかというと、私まだ今年1匹も魚を釣っておりません。1月なんと坊主で終わってしまいましたので、今日はね、今年初の魚を釣りになんとか1匹釣れればいいなと。はい、では行ってまいります。なんかエンジンがおかしい。なぜ？なんか巻いた？何も巻いてないやな。なんか今回転数下がった。なんかおかしいな。ちょっと怖いけど一回止めて。あー、ペラ曲がっとるな。あれか。なんで曲がっとん？いや、曲がるようなことしてないで。なんで？ペラまだ最近っていうか、まだ1年2年ぐらいしか経ってない。ちょっとゆっくり行こう。マッペラ曲がりなら、マッペラならまだゆっくり行けば。ちょっとこのまま行きます。OK、とりあえず着いたんで、これでやってみます。めっちゃ短いマダイ直離、全長 5.1 メートなんかちょっと釣れてる個体も大きいらしいんで、本当はハリス5号とかが良さそうなんですけど、なかったんでね、4号でいきます。2023年初フィッシュはル。来てくれるんでしょうか。ここから1時間頑張ります。こういう長い仕掛けを出すときは風を利用して絡まないように。よし。さあ行け。67メートルか。釣れた。オッケー、釣れました。おー、2022初一種。今年1匹目。嬉しい。おー、ようやくナイスコンディションのマダイですね。お、かわい船長。目。オッケー、来ました。よいしょ。オッケー。あ、ダブル。あ、ダブル。いきなりダブル。やったー。よっしゃー。ダブルは嬉しい。のんちゃん。ありがとうございます。あ、ナイスー。めっちゃいいな、俺も釣って。えらい反応ですね。これは釣れず。
これは入れ食いする感じですね。ちょっとレンがけできれば。ちょっと待ってやって。2匹ぐらいついたかな。いやー楽しいな。いやみんな釣ってますね。みんないっぱい釣って楽しそうですね。あー1匹か。1匹やな。1匹だけどサイズがナイス。よく太ってパンパンでサイズがいいです。緑。これ美味しい。これはいい。これとりあえずもう入れ食い落とせば来る感じになってますね。落として10回ぐらい巻けばもう絶対当たる。いやーすごいな。おー大きいんかな。ちょっと大きいかも。大きいんか2匹か3匹か。めっちゃ楽しい。久しぶり。最後に釣ったの大晦日ですね。ちょうど1ヶ月か。1ヶ月と1日。いやーなんか重いな。ナイスサイズ。よいしょ。もう1匹おる。煽るな。もう1匹います。2匹。よいしょ。はい。いやすごい。ちょっと来てまだ15分ぐらいなんですけど、もう5匹。いやー楽しいな。こんだけ釣れたらもう結構ね満足に近いですね。河合船長とかのんちゃんにも会えたんで今日は来てよかったですね。もう今着底してゆっくり巻いてあげると今のホールここで待ちます。今多分1匹なんで、あ、今2匹ついた今2匹ついたっぽい。ちょっとレンガけを待って、レンガけしたかな。取れたかな今。あ、1匹取れたっぽいか。あ、1匹か。いや絶対2匹寄ったけどな。多分途中で外れたっすね。よいしょ。来た。あ、逃げた。あ、浮いてる。待ってくれ。よっしゃ。これ今までにいやでもこれ結構大きいよな。セーフ。ナイスサイズ。これ美味しい。これはいい。これおはようございます。おはようございます。人の輪に姿勢は伸びる限りなく倉敷我らの倉敷頭おかしいこいつ。
笑